視聴いただきありがとうございます。高瀬俊介です。今回のテーマはついにお相手があなたに下す決断とはというテーマで、あなたがね今気になっているお相手の方がようやくねあなたに下そうと思っている決断がですね、どういったものなのかというのをですねリーディングを通じて見ていきたいと思います。はい、今回も3択リーディングということで、リーディングをしていこうと思うんですが、まずねちょっと皆さんにお聞きしたいのが、このね高瀬俊介の、タロット占いのチャンネルですね、約2年ぐらい、もう活動しているんですけれども、いつからねこのチャンネルを見てくださっていますかということをねちょっとお聞きしたいんですけれども、最近ね見るようになったという方もいれば、昔からねこう見ていただいている方もいらっしゃると思うんですが、どのね、時期からいつぐらいからですね、どの動画をきっかけにね、見てくださるようになったのかなっていうのがねちょっとこう私としても気になったところがあるので、もしね、覚えていたりねお時間ある方はコメント欄で教えていただけると嬉しいです。はい、ということで、今回ねちょっとこうテーブルクロスね以前使っていたこの青色のねものにちょっと戻してみました。こっちのね色の方が好きだっていうね声が結構多かったので、こちらでね今回させていただこうと思うんですが、早速ですね、3択についてお伝えしていくと、左から A、B、C とさせていただいております。それぞれのねカードについて見ていきますが、まずですね A はですね、ディープブリーズっていうカードで、深呼吸するというね、カードになります。はい、そして、真ん中 B ですね、 B はアースマジック、大地のね奇跡というカードになります。はい、こちらが B です。はい、そして、最後 C ですが、 C がグレートビッグラブということでね、大きな愛と、偉大な大きな愛というカードになります。はい、何か気になるものをお選びいただければと思います。はい、それではカードをお選びいただく時間10秒ほど取りたいと思いますので、直感でカードをお選びください。それではどうぞ。はい、カードをお選びいただけましたでしょうか。それでは各動画のタイムテーブルについては、この動画の下の概要欄に詳細を記しておりますので、そちらをご確認いただけますと幸いです。はい、それでは本日もよろしくお願いいたします。はい、それではですね、まずはじめにこちらのですね、ディープブリーズというカード、もしくは A をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回はついに、お相手があなたに下す決断とはというテーマで、あなたがですね気になっているお相手の方が、ようやくねあなたに下そうとしている、下してくれるかもしれないですけれども、決断というのがどういったものなのかっていうのを見ていきます。それに際しまして、まずはですねお相手の方の、今の頭の中ですね、何を考えていらっしゃるのかっていうことと、お相手の方から見てあなたはどういう存在で、いるのかというのをね最初に見ていきます。そしてお相手の方が下そうと思っている決断がどういったものなのかっていうのと、そのね決断によって2人の関係、今後の未来がですねどうなっていくのかというのをですね見ていきたいと思います。はい、ではですね早速ですが、まずはお相手の方の頭の中とあなたの存在がねどういったものなのかっていうのをね見ていきたいと思います。はい、ではですね早速見ていきます。
まずはお相手の方の頭の中を表すカード、そして下のカードがお相手の方から見て今あなたはどういう存在なのかっていうのをね、見ていきたいと思います。早速カードをオープンしていきます。はい、こちらのカードが出ました。はい、そうですね、まずですね、今何でしょうね、お相手の方が考えていることとしては、なんか自分のやりたいこととかね、進みたい道みたいなのがあるのかなと思います。でもそれがなんかちょっとこう無謀だったり、なんか突拍子もないことで、あなたが今一つそれを理解できないでいたんじゃないかなと思います。え、そんなことするのとかね、いやそれやめておいた方がいいんじゃないのとかね、なんかちょっとそういうね、無茶なことをしようとしていらっしゃるのかなと。まあ計画性に欠けたり、なんでしょう、今の実力でそれはちょっとなーっていうような道を選ぼうとしている。でそれで、なんかこうあなたとね、ちょっとこう喧嘩しちゃったり、なんかこうギクシャクしちゃったりっていうような状態なんじゃないかなっていうのが読み取れました。まああなたのことはね、好きというふうなね、お気持ちを持っていらっしゃるので、まあそのもしね、今お付き合いをしていらっしゃるんだったら、まあ恋人っていう風なね、存在としてちゃんと見ていらっしゃいますし、まだお付き合いをしていないけれども、まあお互いにね、なんかこう交際を意識しているような関係性であったのであれば、恋愛対象として見てはいらっしゃるんですが、まあちょっとね、このあたりそれぞれのカードを見ながらお伝えしていきたいと思います。まずお相手の方の頭の中を表すカードになります。何を考えているのかっていうね、意味のカードになるんですが、まずですね、まあこちらのカードから見ていきます。はい、このカードワンドの6というカードになります。まあ、このカードにはですね、まあ、勝利をつかむとかの目標を成し遂げるとかですね、輝かしい栄誉を受けるっていう意味のカードで、まあ、これがね、なんかこうお相手の方の中で掲げているなんかプランですね、なんかこれをやろうとかね、これで何か一旗あげるんだとかね、自分は有名になるんだとかね、もっと活躍するんだとかね、出世するんだとかね、独立するんだとか起業するんだとかね、なんかこういろいろあると思うんですけれども、そういったなんかこうお相手の方は目標を掲げていらっしゃると思うんですが、その目標っていうのがあなたからするとそれはちょっと無謀なんじゃないかとかね、いやもう少し現実を見たらっていうようなことを思ってしまうぐらい、ちょっと今のお相手の方にしては高すぎる目標なんじゃないかなと。でも本人はできると思っている、絶対にその目標を成し遂げられるっていうふうに思っているから、もうね、あなたがいくらこうちょっとやめといたらっていう、こう止めたり、なんかこうもう少し考え方を変えてみたらっていうアドバイスをしても、もう聞いてくれない、もうそこに突き進んでいくことしかも考えていないみたいなね、そういうカードになります。でこちらもそうなんですね、ペンタクルのページというカード、このカードも理想主義ということで、まあ理想のことをね、こう考える、まあ理想とか夢ですね、目標のことを考えて未来にワクワクしているっていうことですね。その理想も、何でしょう、理想の姿になっている自分を想像してニヤニヤしているというかね、あの未来がすごいワクワクしているっていうカードなんですね。これなんかこうニヤニヤしている人のね、ちょっと見えにくいかもしれないですけれども、なんかそういう表情を浮かべていると。でそこまでの過程ね、目標とか夢とか理想を叶えるそこまでの過程っていうのを考えてなくて、もうね、達成した自分だけを考えている。だからちょっとそのね、この過程の部分を考えていないから、あなたからすると、いやちょっともう少し現実を見たらって思うようなね、本人はもうなってる気持ち になっていると思うんですね。もう理想を達成した自分になっているつもり、でもそこに至るには相当の苦労とか時間とかお金とか労力ね、かかるのに大丈夫なのみたいなね、すごくあなたが心配になるような目標を掲げていらっしゃるんじゃないかなと思います。でこちらですね、
はい、ソードのクイーンというカードになります。このカードが逆位置になった時の意味がですね、理解されない悲しみということを表すカードなんですね。だから先ほどからあなたからするとちょっと理解に苦しむとか、もう少し現実を見た方がいいんじゃないのっていうふうにお伝えした理由がこちらのカードになります。あなたにはなかなか理解してもらえない、そのね、成し遂げている、成し遂げた目標とかね、夢というものが、うん、それでちょっとこう悲しんでいるっていうことなんですが、まあちょっとね、その、やっぱり非現実なね、ちょっと現実的に考えると難しいようなね、目標を掲げていらっしゃるのかなって。で、それで、まあ理解、あなたに理解されなくて悲しんでいるってことは、その理解されなかったことで、ちょっとこうギクシャクしてしまっているのかなと思います。二人の関係がね。ただ好きという気持ちは持っていらっしゃっていて、こちらですね、カップのクイーンというカードをが出ているんですが、まあ、こちらはですね、愛を注ぐということで、まあ、あなたに対しての愛する気持ちですね、まあ、あとは関係を進めたいという気持ちであったり、好きという気持ちですね、好意とかも表すカードなんですが、まあ、愛情とか好意ですね、それはまあ持っていらっしゃると。まあ理解はしてもらっていないけれども、あなたをだからといって嫌いにはなっていないということですね。だからまあお付き合いをしているんだったらば、まあ、恋人というふうにね、ちゃんとあなたのことを見ていらっしゃいますし、まだね、お付き合いは、まあこの目標を成し遂げるまでは待ってほしいというふうに言っていらっしゃったならば、まあ恋人候補としてね、ちゃんとあなたのことを見ていらっしゃる。まあその約束を果たそうとね。いうふうには思ってはいるんだけれども、次こちらのカードですね、カップの2というカードが逆位置になっています。まあこのカードもですね、本来正位置だと心が通い合うということで、まあ全てをこうね、まあ、さらけ出してお互いが心でもつながっているとかですね、理解し合えるっていうね、意味のカードになります。まあ、あとは意思疎通が図れる、表面的なコミュニケーションだけじゃなくて、言葉にしなくても相手の考えていることがわかるという状態ですね、が逆位置になっています。と、まあ、コミュニケーションがうまくいっていないとか、まあ、意思疎通が図れていないというね、意味のカードになって、まあ、ちょっとこう関係がギクシャクしているっていうことを表すカードになります。なので、まあ、そういった意味からすると、やっぱりここですね、これを理解、あなたがちょっと理解に苦しむようなことを言っているから、もうちょっと二人のね、将来のことを考えて違う選択を取ったらっていう風なね、なんかあなたはアドバイスとして言ったのかもしれないですが、それがちょっとこうお相手の方のね、もしかしたら怒りに触れてしまってギクシャクしてしまっているのかなと思います。はい、ただまあ、お伝えした通り嫌いにはなっていないということですね。はい、でワンドの7というカードになります。まあこのカードはね、逆位置で今回出ていますけれども、まあ弱気になるとかですね、まあ、なんでしょう、こう、ちょっとね、現実逃避とかもね、表すカードで、今あなたから理解を得られなかったから、もうちょっとね、もうじゃあいいわ、みたいな感じでね、もう一人でやるし、みたいなね、ちょっとこう、あなたから逃げるようなね、まあ、行動をとっていらっしゃるのかもしれないですが、まああくまでも好きという気持ちは変わっていないので、まあちょっとね、理解、あなたには理解してもらえると思っていたけれども理解されなかったということで悲しさですね。でもそこの結果を受けてね、この悲しさっていうのを受けて、ちょっともしかしたらあれ、自分っていうのはなんかこう無謀なことを目指しているのかなってこう考えるきっかけにはなっていると思うので、あなたのその声というのは、まあ、時間をかけてね、こうお相手の方に、届いていくようにはなっていくんじゃないかなとは思います。まあ、存在としてはね、ちゃんと好きというね、気持ちを持っていらっしゃるっていうことですね。まあやっぱり単なる友達とかね、知り合いとか、なんかそういうね、他の人と同じっていう感じではないと思います。気持ちのレベルとしてね、やっぱこうそこからも、まあ一つこう抜けているというかね、あなたは、まあ特別な存在、気になる存在として見ていらっしゃると思います。はい、ではこの中でね、まあこういった経緯かもしれないですけれども、まあご経緯があった中で、お相手の方がようやくね、まあ、ついに下そうと思っている決断っていうのが何なのかっていうのをね、次に見ていきたいと思います。
はい、ではですね、早速見ていきましょう。うん、そうですね、はい、うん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 、ではね、早速見ていきたいと思いますが、まあ決断の内容としてはね、まあ考えを改めて、まああなたの考えに合わせるみたいなねカードが出ているので、うん、ちょっとねもう少しあなたとのことを考えて今後の方向性を考えるというね、まあだからちょっとこう無茶すぎるねことをまあちょっと諦めてというかね、考え直して、現実的な選択を取るっていう決断をね、されるんじゃないかなと。だからあなたの意見が通ったということですね。うん、お相手の方があなたの伝えたいことをちゃんと理解してくれて、それを自分の中で消化して、じゃあこの方がいいかなっていうね、そのあなたに合わせた、まああなたの意見を受けた選択を取るという決断ですね。うん、それを下そうとしていらっしゃるのかなと思います。まあ、それぞれのね、カードを見ていきますが、まずはこちらから見ていきます。リッスン、まあ、耳を傾けるというカードです。まあ、最初ね、まあ、こういう、なんかこう、目指していくんだ、みたいなね、目標を成し遂げたい、みたいなことを言ったときに、お相手の方はあなたに理解してもらえる。あなただったら理解してもらえると思って多分言ったと思うんですね。でも、ちょっとそれは、あれなんじゃないのっていうね、まあ、あなたが理解に苦しんでいた様子を見て、その時は反発してね、ちょっと逃げるようなことをした。でも一人で考えてみた結果、やっぱりあなたが理解できないっていうことは、相当自分はなんかこうね、高望みをしていたのかなということで、まあ、先ほどもね、時間をかけてあなたのね声が届くっていうのがありましたが、それが届いたということですね。耳を傾けてくれた、あなたが本当に伝えたかったことが分かるようになったということなんですね。このリッスンというカードが、だからこそ次のこちらのカードが出ているんだと思うんですが、ジャストブリーズというカードで、これただ息を合わせるというね、息を合わせていくという意味のカードで、まあ2人、まあ1人はね、こう何でしょう、精霊というかね、なんかこう影みたいな感じになっていますけれども、まあ一緒にね、こう実物の人間ではないってことは、ちょっと今は離れているのかなと、まあ逃げているっていうのがありましたので、離れた場所なんだけれども、まず先にね、お相手の方のその気持ちがですね、あなたのところに来てこう一致するということですね。だからあなたの考えに、まあ共感したりだとか、あなたの言っていることがようやく理解できて、それにねこう息を合わせていくっていうことですね。あなたの考えを受けて、じゃあこっちの方がいいよねっていうね、そういったこう考え直したっていうことですね。うん、なんかこう無茶なね、こう目標を掲げている時というのは、あなたと息を合わせるというよりかは、お相手の方はあなたが自分に合わせてくれると思っていた、うん、じゃなくて、もっと自分がね、あなたに合わせていかなくてはいけないと。今後もね、やっぱり好きという存在ではあるから、そのね、あなたの存在までは失いたくないね、あなたと一緒にいるためには、やっぱもう少し自分がね、ちょっと突っ走りすぎていたから、あなたに合わせていく必要があるなということで、まあ、あなたの考えを受けた選択を取るという決断ですね、うん、この無茶な選択ではなくて、うん、を取ると、考え直していくという決断を下されるということですね。で、最後のこちらのカードですが、はい、フローというカード、流れるというカードになります。まあ、ある程度ね、お相手の方がこう離れていかれてから、時が経ったというかね、時の流れがあったんじゃないかなと思います。だからしばらくね、まあ、あなたにはこうお相手の方ね、会っていらっしゃらなかったり、連絡も返していらっしゃらなかったりして、一人で過ごすようにしていたんじゃないかなと思います。うん、その間ね、もしかしてあなたからすると、うん、もしかしたら他のね、人とも関係ができちゃってるんじゃないかなとかね、もう自分のこと忘れているんじゃないかなとかね、うん、もう恋は終わらせているつもりなんじゃないかなと思っていたかもしれないですが、実は一人でね、これ胸に手を当てて考えている様子が描かれている通り、うん、時間をかけてね、ちょっとじっくり考えていた。なんかこう時間をかけずにね、安易に判断しては、うん、もしかしたら良くないのかもと。あなたがそれだけ理解してくれなかったってことは、自分は危険な道に行こうとしているんじゃないかっていうことを、一人でね、じっくりと時間を置いて考えた結果、気づかれたわけですね。ようやくあなたの言っていた意味が分かってきた。うん、だからその離れていた時間というのは、二人にとってね、すごい大事な時間でもありますし、お相手の方にとっては大きな学びを得た時間になったと思います。この流れっていうね、うん、
だからまあそのね、この考える時間があったからこそあなたと息を合わせるっていうことを考えられるようにもなったと思うので、だからまあ今後はね、その自分の人生を突っ走るというよりかはあなたとの関係を優先して、まあそれをね、長く続けていくために必要な選択肢を取っていく道を選ぶというね、その決断を下していかれると思います。だからね、しっかりとあなたがその時に本音をね伝えたり、まあなんでしょう、こうもしかしたらお相手の方に嫌われる覚悟でね、それはやめといた方がいいんじゃないのっていうふうに勇気を持って言ったかもしれませんが、それがちゃんとね功を奏してきているというかね、ちゃんとお相手の方の道をこう修正もできてきているのかなと思いますので、まあ悪い方向にね進む決断を下そうと思っていらっしゃるわけではないのかなというのが読み取れました。はい、では最後ですね、お相手の方との関係が、まあ、今後ねどうなっていくのか、お二人の未来をですね、最後に見ていきたいと思います。はい、ではね早速見ていきます。はい、ではですね、早速見ていきます。またフローというカードが出ていますね。まあね、やっぱり流れていくっていうね、意味のカードです。まあこの流れるっていうのはこう流れる、なんでしょう、もう なくなってしまうっていう意味の流れじゃなくて、流れが生み出されるっていうカードですね、フロー。まああとはこの熱意というカードですねも出ています。あとはサクセスっていうのがね出ているので、まあ恋としてはねうまくいくのかなと、結末としてはいい方向に進んでいくと思います。あとはウィズドムっていうカードも出ているので、まあつながりが深まってはいくのかなとは思います。はい、ではお伝えしていきますが、まあ結果的に言うとね、あの結末としては良い方向に向かっていくと思います。全体を通してもそうなんですけどね、お伝えしていきますと、まずはこちらから。はい、フローというカードです。流れるっていうね、まあ、先ほどの流れるとはちょっと違って、まあこっちはね、あの時の流れみたいなところが強かったですけれども、まあこれ何でしょう、川の流れがある通り、まあスムーズにこう進んでいくようになるっていう意味のカードなんですね。だから2人の関係が順調にねまたこう進み始めていくということですね。まあちょっとお相手の方が一人で考えている時っていうのは、2人の関係は流れているというよりかはちょっとこうストップしている、なんかこうせき止められているみたいなね、状況だったのかもしれないですが、それがまたねこのせき止めていたものがなくなって順調に交際が進んでいくようになると。で、まだお付き合いをねする前段階の人だったらば、人たちだったらば、まあお付き合いをするようになっていくとかですね、まあお付き合いをしているような仲の方だったらば、先にねまたこう進んでいけるようになるというね、まあそういったこう2人の関係に流れが生み出されていきますよというカードですね。だから交流がねまた復活すると思います。なんか会おうとしてなかったり、連絡を取ろうとしてなかったらお相手の方からまたねやり取りができたり、会えるようになると、デートに行けるようになったりね、そういった流れが生まれてくるというカードと、あとはこちらですね、熱意というカードも出ています。まあ熱意を取り戻すと、まあ、お互いですね、まあこの好きという気持ちがあったのでね、まあ本当にまああなたとの恋愛に対する熱意がゼロになっていたっていうわけではないと思うんですが、まあ、低下していたのは、やっぱりあるのかなと思います。理解されなかったということでね。でもその、まあ、熱意がまあ持ち返してくるということですね。ですごく熱意を取り戻すことによって、積極的にねあなたにもこう関わってくれるようになって、それがね、まあ、あなたの熱意も呼び起こすということですね。だからお互いが2人のその恋愛に対しての熱意、まあ、熱ですねがまたこう高まっていくというね意味のカードになります。だからまあ愛を感じられるようになってくるということですね。まあ、そういった意味で、まあ、2人の恋に活気が取り戻されていくというカードと、まあ、このサクセスというカードはね、まあ、本当の結末のところなのかなと思いますので、先にこちらを見ていきます。はい。ウィズドムっていうカードです。まあ、英知というカードですけれども、これはね、お互いの理解が深まるということですね。こう、なんかこう、リストみたいなね、なんかこう、なんて言うんでしょう、リストアップしている紙みたいなものを見ている人がいますけれども、まだね、2人の間でお互いのことを理解できていなかった部分とかもあったんじゃないかなと思います。それがまあ今回の、
出来事をきっかけに、よりね、まあ、新たなお相手の方のデータがね、あなたにこう入ってくるというかね、まあこうまだこういった部分があったんだとかね、こういう考え方をする人なんだとかね、こんな時にはこういう行動を取るんだとかね、まだあなたがこう知らなかった部分を、まあ、知っていって互いの理解、まあ、そして絆ですね、理解が深まることで絆や信頼感とかね、まあ、そういったものが深まっていくと思うんですが、そういうこうつながりが強まっていくと、まあ、深まっていくっていうカードになります。なんでしょうね、まあお相手の方の取扱説明書みたいなのをね、あなたがこう熟知できるようになるみたいなね、うん、こういった時にはこういうパターンでいけばいいんだって、そのデータが集まるみたいな感じですね。だからあなたもお相手の方のその理解が深まっていくということですね。はい。そして2人の、まあ、本当の結末としてはサクセス、まあこれ成功というカードになっています。だからまあ結局ね、まあちょっとこういろいろね、山あり谷ありだったかもしれないですが、まあ未来としてはやっぱこう成功が待っているということですね。うん、まあ2人が望んでいた展開、まあ特にあなたの願望がね、叶っていくっていうことになります。この星というのがね、願いとか夢とか目標とかね、理想とかね、そういったものを表していて、その星を手にしていると。だからあなたのその願いが叶うということですね。お相手の方とどうなりたいと思っていましたかっていうことを聞かれた時に、その答えが出てくる、それが理想だと思うんですね。あなたの中での願いだと思うんですが、それが実際に手に入る、叶っていくというカードなので、まあ、2人の恋はね、うまくいくようにはなっていくのかなと思います。はい。ですので、そうですね。まあ考えた結果、ね、またあなたにこうね、まずはこう気持ちというかね、が先に押し寄せてきて、実際のお相手の方も、まあ戻ってきてくれるようになるということですので、まああとはね、それをあなたが温かく迎え入れてあげれば、二人の恋というものはね、うまくいくようにはなっていくんじゃないかなと思いますので、うん。まあ、未来はね、明るい方向にね、進んでいくんじゃない、明るい未来がね、待っているんじゃないかなというふうに思います。はい。ということで、リーディングは以上になりますが、今回のこちらね、ホワイトボード、つぶやきボードですが、今回は伝わらなかった方言ってありますかということでね、まあ、これはまあ、地方出身の方に当てはまる内容になってしまっているかなと思うんですが、まあ、私もね、もともと京都出身で、まあ、関西ですね、出身ということなので、まあ、最初ね、まあ、今もそうですけれども、まあ、関西弁が、まあ、抜けないところはあるんですが、まあ、そこでね、理解されなかったものとしては、ほかすとかね、ほかすってわかりますかね、ほかすってのは捨てるっていう意味なんですけども、なんかそれほかしといてとかね、そういったほかすとか、あとは白恋みたいなね、なんかこう、とぼけているみたいなね、意味で使うんですけども、白恋とかですね、なんかそういったことも、ってね、最初こう言われたりもしましたし、あとはね、関西の人だって言うと思うんですが、あの喫茶店とかね、カフェとかに行くことをお茶しばくっていうんですね。まあそんなね、ちょっと乱暴に聞こえますけれども、うん、なんかそういうね、方言とかが結構使われていたりします。まあお茶しばくに関してはね、方言じゃないかもしれないですが、まあそういうね、皆さんのその地方というかね、皆さん自身もなんかこうね、普通だと思っていたけれども伝わらなかった方言みたいなのがね、あったらですね、まあ意味もね、踏まえて教えていただけると嬉しいです。まあコメント欄にね、書いていただけるとありがたいです。はい。ということで、こちらですね、はい、ディープブリーズというカード、もしくはね、A をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっています。なので、何か特定の方とのお悩みであったり、あとはね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて現在個人鑑定を行っておりますので、興味のある方はこの動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい。では、ですね、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい。それではですね、次にこちらのアースマジックというカード、もしくはね、B をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回は、ついにお相手があなたに下す決断とはというテーマで、あなたがですね、今気になっているお相手の方がようやくね、あなたに下してくれる決断というものが、どういったものなのかというのを見ていきたいと思います。
はい、それに際しまして、まずはですね、お相手の方の頭の中、今何を考えていらっしゃるのかっていうのと、お相手の方から見てあなたは今どういう存在なのかっていうのを見ていきます。そしてお相手の方がようやくね下してくれる決断がどういったものなのかっていうのと、あなたとお相手の方お二人の今後の未来がどうなっていくのかというところまでですね、今回見ていきたいと思います。はい、では早速ですが、まずはですね、お相手の方が今考えていること、頭の中とあなたの存在がどういったものなのかっていうのをね見ていきたいと思います。はい、はい、ではですね、早速見ていきたいと思います。カードとしては上がですね、お相手の方の頭の中ということで、今何を考えていらっしゃるのかっていうことと、下のカードがお相手の方から見てあなたが今どういう存在なのかっていうのを表しています。では早速カードのオープンからしていきます。うん、はい、ではですね、早速見ていきたいと思いますが、なんかね、お相手の方としてはまず人生の岐路に立っているのかなというふうに思います。うん、なんかね、自分を変えなきゃっていう焦りみたいなものがあるのかもしれないですね。で、なんかこう急いでね、今いる場所を変えようとしたり、環境を変えようとしたり、人間関係をリセットしようとしたり、やることをなんかこう一新しようとしたり、なんかまあもしかしたらお引越しとかもそうかもしれないですね。とか転職とかですね、転校とか、あとは何でしょうね。なんか再挑戦とかね。そういうですね、なんか本当にこう、なんかすごい焦っていらっしゃるのかなっていうのが出ています。で、その焦りのせいで、あなたにもねすごい感情的になって、後ほど見ていきますけれども、結構大きめの例えば喧嘩とかですね、揉め事を起こしてしまったんじゃないかなと。でもそれをすごい後悔していらっしゃるっていうカードも出ています。まあ、だから取り戻したい存在、っていうふうにね、思っていらっしゃる、まあ手放したくないとか失いたくない存在として見ていらっしゃるというのが出ているので、まあ、このあたりね、それぞれのカードを見ながらお伝えしていこうと思います。はい、ではまずお相手の方のですね、頭の中ですね、今何を考えているのかということから見ていきますが、まずはこちらからです。はい、ソードの6というカードになりますが、まあ、このカードはね、進路変更という意味のカードになっています。だからこれがね、ちょっと焦っている結果、何か自分を変えなきゃっていうふうに思っているというカードですね。まあ、急いでこう、何でしょう、今いる場所を変えなきゃとかね、まあ、住んでいる場所からなんかこう、まあ、引っ越しとかはね、ちょっとこう急ぐっていうのはちょっと違うかもしれないですが、まあ、それこそ転職、転校、まああとはですね、まあ新たな道に進むとかですね、なんかこう今いる場所じゃもうダメだから、もう早くなんかこう変えなきゃみたいなね、なんか変えることを、が正義だと思っているというか、変えることでなんかこう今のね、自分が変われるみたいな、そうじゃなくて今いる場所とか今やっていることを突き詰めていくことで、多分お相手の方としてはなんか才能が開花したり、
何でしょうね、そこで多分結果を得られると思うんですが、そうじゃなくて、なんか結果が出る前にも次のこと次のこと次のことみたいなね、もしかしたらちょっとこう継続性に欠ける方かもしれないですね。ちょっとうまくいかなくなっただけでも変えなきゃって思ってしまう、あ、これ自分に合わないから違うものにしなきゃっていうかね、そういうちょっとこう傾向があって、今もまさにそれの状態、ちょっとこうつまずいたりうまくいかなかったり挫折したり、もしかしたら例えばね、その上司とか先輩とか誰かからちょっとお叱りを受けたっていう失敗をね経験したとかしたら、あ、もう自分はもう向いてないなとかね、あ、もうダメだなとかね、あ、このここにいるのも嫌だなとか言って次の場所を探そうとするみたいなね、そういう状況なのかなと。で、別のまたこう道とかね居場所をこう探しているっていうような状態ですね。で、次こちらのカードを見ていきます。このカードはソードの2というカードです。まあ、二者択一というカードで、2つの選択肢の間で揺れ動いているとか迷っている、まあ、決めきれない優柔不断という意味のカードにもなります。なんかね、こう新しい場所を探さなきゃとかね、そういうふうには考えているんだけれども、まあ迷いがあるということですね。まあ決めきれないでいる、だから結構人に言われて決めるようなタイプの方なのかもしれないですね。ここがいいよって言われたところに行くみたいな。でも自分から新しい道を探そうとしているんだけれども決めきれない。こっちがいいのかな、自分にとっていいのはこっちなのかな、どうしようどうしようみたいな、結構悩んでいて、ずっとこう決めきれないでいる。宙ぶらりんの状態が続いているんじゃないかなと思います。で、このカード、ワンドの2というカードになります。このカードは理想と現実のギャップを埋めるとか目標を設定するという意味のカードで、設定した目標に向けてこうね突き進んでいくっていう意味のカードなんですが、なんでしょう、理想だけは結構高いのかなと思います。なんかちょっと失敗したりうまくいかなかったらすぐねこうやめたりね、まあ、例えば仕事とか学校でもそうですね、学校とかすぐやめたりね、道を変えたりする割には結構その理想が高い、そのね理想っていうのも高く掲げるのはいいんだけれども、ずっとこう突き詰めていったり続けていった先にある理想だと思うんですね。でもすぐに進路を変えちゃうお相手の方はね、だからなんかこうもうちょっとねこう自分を振り返るっていうことをすれば、なんかこう悩んでいることもねなくなってくると思いますし、もっとお相手の方が安定すると思うんですね。そう、精神的にも、まあ何でしょう、こう経済的にも生活的にもね、いろんな部分が安定していくと思うんですが、理想だけがめちゃくちゃ高くて、でもやっていることは結構こうチャランポランとまでは言わないですけれども、結構すぐに道を変えちゃうみたいなね、飽き性ということをもしかしたら表しているかもしれないですね。の割には結構望んでいるものは高いという状態がまずは読み取りました。で、まあ、焦ってもいると思うんですね。で、その焦りとか不安とかをあなたにぶつけてしまって結構大きめのトラブルを起こしたっていうことなんですが、まずはこちらのカードから、ワンドのナイトというカードです。このカードは衝突、人間関係の衝突ですね。争いごと、揉め事、まあ喧嘩とかも表します。あとは言い争い、すれ違いですね、行き違いとかも表すカードなんですが、だからね結構こうコロコロね道を変えるから、あなたもねそろそろね、なんかこう自分のね、意思をこう固めなさいとかね、なんかこうもうちょっとこう安定したね、安定性を重視してよとかね、安定した暮らしとかもうちょっとこうねちゃんと してよみたいなことをね、あなた愛があるからこそそれをお相手の方に言ってあげたんだと思うんですが、それがちょっとこうねお相手の方がまさにこう焦っている中で、ね、冷静さを欠いていたので、ちょっとこうプチッとねあなたの発言にちょっとこう切れるというか、感情を抑えられなくなって二人の間で結構大きめのね喧嘩揉め事があったんじゃないかなと。で、今すごく二人としてはお互いがこう近寄りがたいとか近づきにくいようなね、まあちょっと硬直したような関係になっているんじゃないかなと思います。ただね、お相手の方としては、まあ、あなたとねすごく今ちょっと距離が空いてしまってはいるんだけれども、
やっぱ一人になってすごい不安にもなるし、ね、こう決めきれない優柔不断なところもあるから、やっぱりあなたにいてほしいというふうに思っていらっしゃっていて、だからこれが取り戻したい存在っていうことですね。帰ってきてほしいと思っているっていうカードがあって、まずはこちらのカード。このカードはですね、カップの5というカードの逆位置になります。このカードが逆位置になっている時の意味がですね、再生と復活とかですね、どん底からの再起という意味のカードで、だからあなたとの関係というのが結構大きめの揉め事によって、まあちょっとこう崩壊したり、もしかしたら関係が一旦終わったかもしれません。もう喧嘩別れみたいな、形で終わっている方もいると思うんですね。けれどもそこからまた再生させたい、復活、だからどん底っていうのがこう終わった状態ですね。そこからこう再起していきたい、関係を修復したいと思っているわけですね。帰ってきてくれないかなとかね、仲直りできたらいいのになとかね、だからそれを取り戻したい存在ということをね思っていらっしゃる。で、こちらのカードもそうですね。ペンタクルの3というカード、これ逆位置になっていますけれども、まあ、このカードはね、進歩というね意味のカードなんですね。物事がこう進んでいくっていう進歩ですね。でこれ逆、位置になっているので、まあ、進歩の反対後退とかね、まああとはですね、実力を十分に発揮できなくて予想を下回る結果、まあ、実力を十分に発揮できないというのは素直な気持ちをあなたに伝えられないということですね。まあ、大きめの揉め事を起こしてしまったからね、今更仲直りをしようっていうね、その素直な気持ちをあなたに見せてももうね受け入れてもらえないだろうとかね、もう自分は完全に嫌われてしまったからもうあなたが仲直りしてくれないだろうと、いくら自分がね和解とか仲直りを望んでいたとしても、そのね予想を下回る結果、あなたに断られるだけとかね、そういった結果になるんじゃないかというふうにもう思い込んでいらっしゃるわけですね。あなたはそうね、なんかこうお相手の方が来てくれたら受け入れるつもりだったとしても、お相手の方はもうそう思い込んでしまっている、っていう状態だけれども、やっぱ復活させたいということで、まあ、取り戻したい存在ですね。やっぱりなくてはならない存在というふうなことがね改めて、気づかれたんじゃないかなというのが、まずはこちらの結果から読み取ることができました。はい、ではですね、まあ、こういった、まあ、ご経緯がねあったんじゃないかなと思うんですが、お相手の方がついにねあなたに下そうと思っている決断がどういったものなのかっていうのをね見ていきたいと思います。はい、ではですね、早速見ていきましょう。はい、ではですね、早速見ていくんですが、ジョイ&スタビリティというカードが出ているので、まああなたにとっては嬉しい決断にはなってくると思いますし、なんかこう自分を変えるということですね、その決断を下されるのかなと。まああなたがね変わってほしいと思っていたことを飲んでね、そのあなたの要求を飲んで変わってくれるっていうね、だからお相手の方としてはもうこれからはね自分が変わっていくから、もう一度自分と向き合ってほしいとかね、自分を見てほしいとか、まあ付き合ってほしいとかね、だからそういう思いがあって、まあだからあなたに対して何かこう動き出す、行動を起こすという決断を下そうとしていらっしゃるのかなと思います。はい、なのでこのあたりお伝えしていきますが、はい、こちらのカードです。コンフロントですね。まあよく最近このカード出てきますけれども、向き合うとかね直視するという意味のカードです。まあこのね、人がいて、まあこれお相手の方だと思ってください。影に伸びている真っ黒な姿がいますけれども、これがね自分の弱さとかですね、改善するべきところとか克服するべきものっていうね、克服するべき自分をね表しているわけですね。自分の弱さを理解しつつも、今まではそれと向き合ってこなかったんじゃないかなと思います。だからあなたにその自分の弱い部分を指摘されると、ムッとしてね、大きめの喧嘩を起こした。分かってるからみたいなね。そんな言われんでも分かってるからみたいな。言われなくても分かってるからみたいな感じでね。痛いところを突かれて、ちょっとあなたに怒りをぶつけてしまった。ということがあったんですが、まあ、
あなたはね、でもそれを言わないと多分変わってくれないから、まあ勇気を出して言ったんじゃないかなと思いますし、その時はお相手の方も痛いところを突かれて反発してしまったけれども、まあよくよくね、やっぱこう冷静になって考えてみたら、自分の弱さっていうのはコロコロ道を変えてしまうところだなっていうね、うん、あとはちょっと優柔不断なところも良くないなっていうふうなことをちゃんとね、一人でになった時に向き合われたわけですね。で、じゃあどうしようかと、あなたとのね、その自分の弱さと向き合った時に、あなたとの関係をどうしようかっていうふうに思った時に、やっぱり復活させたいっていうふうに思っていらっしゃるわけですね。再生させたいっていうふうな思いが、まあ一番にこう思い浮かんだんだと思うんですね。だからこちらのカードを見ていくんですが、ジョイ&スタビリティというカードです。ジョイというのはまあ楽しむとか楽しさとかね、そういった意味のカードであったり、スタビリティというのはこれ安定性ということを表すカードになります。だからあなたとの関係をまあ楽しく安定した、まあ、長いお付き合いに今度していきたいっていうようなお気持ちですね。まあもう一度関係を復活させてね、今度こそはまあ大きなね、こう揉め事があったけれども、まあお互いにね、そのちょっと和解して、まずはね和解したり仲直りをして、もう一度楽しい状態で長くこう安定するような関係を築いていきたい。だからあなたのところに戻るというかね、あなたとの関係を復活させるという決断をね、下そうとしていらっしゃる。だから復縁とかね、復活に向けて、まずは自分からこう歩み寄っていくっていうね、まあこう連絡をね、あなたに入れてみるとか、まああなたのいるところにこう会いに行くとか、何かしらのアクションはね起こそうと思っていらっしゃると思います。まあとにかく関係の復活に向けての決断を下す、そしてもう一度取り戻すというねことを考えていらっしゃるっていうのが出ています。はい。そして最後こちらのチェンジはフォーカスというカードで、まあ焦点を変えるということですね。見る位置を変えるということで、まあ自分を変えるということですね。今までは自分の視点でしか二人のことを考え見れていなかった、自分視点だけですね、主観的な視点でしか、でもまあこれね、焦点を変えるということで、あなたの方から見てね、あなたのには、あなたの立場になったり、あなたの気持ちも考えながら二人のことを考えていこうと。今までは自分のことしか考えていなかったということから、見る位置を変えるということですね。だから今後はね、その関係が復活した後はちゃんとあなたが何を言いたいのかとかね、あなたが何を求めているのかとかね、あなた側から見て自分はどうなのかっていうのを考えながらね、行動をしようというふうに思っていらっしゃるのかなということで、まあ自分をね変える、まあ今まではちょっとこう結構頑固で自分を曲げなかった人なのかもしれないですが、すぐにガラッとねこう変わるわけではないですけれども、ちょっとずつね自分を変えていこうと、その努力をしていかれるっていうことも出ておりました。はい。ということで、そうですね、あなたにとってはやっぱり嬉しい決断にはなるのかなと思うんですが、実際にね今後お二人の未来というものがどうなっていくのかっていうのもね、最後見ていきたいと思います。はい。ではですね、早速見ていきますね。お二人の未来どうなっていくのかということですが、そうですね、またジョイっていうのが出ていますね。だから楽しさっていうのがね復活するんだと思います。まあもともとはね結構仲が良かったり、なんか共通の趣味があってね、一緒になんかこう楽しむことがあったり、なんでしょうね、あとはなんかこう一緒にいてね、なんか話があったり価値観が似ているから居心地が良かったりね、そういったお二人の関係性だったんじゃないかなと思うんですが、その楽しかった時の状態にやっぱ戻っていくっていうねカードが出ています。なので、ちょっとねこのあたりお伝えしていきますが、まあこのジョイっていうカードはね、まあその楽しさを取り戻すっていうことと、まああとはねこのハートがやっぱ描かれている通り、まあ愛が復活するっていうことでもあると思います。だから楽しい時間を通じてお互いがね、お互いのことをこう愛している、まあ、相手からの愛もね、お相手の方からの愛もあなたが感じられるような関係性に、ね、なっていく。まあ、以前がね、もともとはこうすごい一緒にいて楽しいと思えるような関係性だったと思うので、その状態に、まあ、なんでしょうね、今回言うと返り咲くというかね、
まあ、復活していくっていうような状態かと思います。はい。で、そういった楽しい関係ですね。まあ、一回はこう、どん底ですね。こう、大きな問題を、トラブルを起こして、どん底に落ちた状態からまた盛り返していくっていうことなんですが、そのね、楽しい関係が続いていく中で、これ、トランスフォーメーションというね、カード。トランスフォーメーション。進化ですね。というカードになるんですが、まあ、お互いがね、人間としてまたこう成長していけるようになるということですね。まあ、お相手の方も、あなたのね、今まで自分の視点でしか見ていなかったのを、あなたの視点からも見てくれるということで、まあ、ここもね、すごく人間的な成長にはなるのかなと思いますし、そういったお相手の方の姿を見て、あなたもね、まあ、自分もね、もっとこう成長していかなきゃということで、まあ、お互いがね、こう、いい刺激をね、与え合って、まあ、こう成長していくというか進化していくということですね。だからそういった、まあ、お互いをこう高め合えるような存在にもなっていくのかな。ただ一緒にいて楽しいね、なんでしょう、お友達とか親友とかね、そういうような関係ではなく、もちろんそこに愛があると思いますし、愛を通じてね、いろんな学びを得て、二人がどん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 ね、こうより上のステージにね、こう行くようになるとか進化していくっていうね、まあ、そういったカードになります。はい。そして、次ですね、アウェイクニングっていうカードです。まあ、目覚めというカードになりますが、まあ、本当の自分が目覚めるようになるのかなということですね。お相手の方との、恋愛によってね、あなたの本当の姿が目覚める、自分はどういう人だったのか、ね、どういう、ね、愛を求めている人なのか、何をねするためにこう生まれていたり、どういったことに喜びを感じる人間なのかとかね、本当の自分というものをお相手の方との恋であなたも知っていくようになる。だからそういった意味での進化っていうのもあると思います。真の自分に目覚めるということですね。本当の自分がやっぱこうお相手の方だったらあなたもこうさらけ出せると思うんですね。そこで自分とはどういった人間なのかっていうことも、まあ、知っていくというかね、まあ、目覚めながらこう学べるというかね、まあ、理解できるようになっていくのかなと。本当の自分を知る機会にもなっていくと思いますし、なんかね、あとはこのこれですね、はい、もっと何でしょう、お相手の方に好かれようと思って、まあ、このビューティー、まあ、美ですね、美しさっていうことなんですが、あなたのその美意識というかね、美しさに対するその目覚めっていうのもあると思うんですね。もっとお相手の方を引きつけようとかね、もっとお相手の方に愛されたいね、十分こう愛されるような関係にはなっていくと思うんですね。愛情不足がゆえに美に目覚めるっていうわけではなく、もっとね、愛されたいというような気持ちが自然とね、自分を美しくしようと思うようになるということですね。美に目覚める、まあ、今までもいろいろね、こう身なりであったりね、心の美しさとかをね、磨こうとしていたのが、よりね、お相手の方との関係を良くしていくために、あなた自身も自分をこう高めていくということですね。どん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 ね、周りの人から見ると、まあ、最近なんかすごい綺麗になったねとかね、まあ、あとはなんかこう最近なんか輝いてるねっていう風にあなたがね、こう言われるようになったり、まああの男性の方だったら、最近なんかすごいなんかこう若々しいねとかね、なんかこう、かっこよくなったねとかね、なんかそういうですね、自然とね、あなたの美もこう磨かれていくというか、まあ、あなた自身の努力ももちろんあると思うんですが、そういったね、やっぱこう幸せがゆえにあなたがどんどんこう美しくなっていく、なんかそういうね、未来もあるのかなと。なんかうまくいっていないときはすごい悩みとかね、ストレスがあるので、ちょっとこうストレスでね、こう例えば白髪が増えたりね、こう目の下のね、寝れなくて目の下のクマができたりね、どっちかというとこう美がこう、なんでしょうね、衰えていくというか劣化していくみたいなのがあると思うんですが、やっぱ順調にね、あの恋が進むようになっていって、むちゃくちゃね、こう美しく綺麗にね、なっていくのかな。これは男女限らずですね、問わず、これ女性が描かれていますけれども、男性も女性であってもね、あなたが美しくなっていくというですね、まあ、そういった未来も出ているので、まあ、やっぱりこううまくいくようにはなるのかなと思います。はい、はい、ということで、リーディングは以上となりますが、最後ね、こちらのホワイトボード、つぶやきボードについてもお話ししていきますが、今回は伝わらなかった方言ってありますかということで、まあ、私もね、もともと京都というか関西出身なので、まあ、それはね、普段の話し方でわかるかもしれないですが、まあ、いろいろ伝わらなかった方言とかっていうのはあるんですね。例えば、ほかす。
まあこれね、捨てるっていう意味のカードなんですが、何かほかしといてみたいなね、時に使いますけれども、これもね、えって言われたりしましたし、あとはね、あの白恋っていうね方言、まあこれなんかこうとぼけるみたいなね、そういった意味なんですけれども、これも、ね、あんまり伝わらなかったですね。白子みたいなね、白子って何みたいな、白子って何みたいなね、伝わらなかったりしましたし、まああとはね、まあこれちょっと方言ではないですけれども、関西の人だったら言うと思うんですが、喫茶店とかねカフェとかに行くときにチャーシバコかってね、うん、ちょっとこう乱暴なね言い方ですけれども、お茶しばくっていう風に言ったりするんですね。うん、まあそういったね、なんか独特の表現みたいなねがあると思うんですが、皆さんもね、何かもしこう地方のね、出身の方だったら、まあ伝わらなかった方言とかあるんじゃないかなと思うので、もしねそういった経験とか伝わらなかったものがあったらですね、まあちょっと意味もね、添えてコメント欄とかで、書いていただけると嬉しいです。はい、ということで、こちらですね、はい、アースマジックのカードもしくはね B をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっています。なので何か、特定の方とのお悩みであったり、なかなかね人には相談できないこととかもあると思います。まあ、そういった方に向けて現在、ですね個人鑑定を行っておりますので、興味のある方はこの動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい、それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、それではですね、最後にこちらのグレートビッグラブというカード、もしくはね、C をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回はついにお相手の方があなたに下す決断とはというテーマで、あなたがですね気になっているお相手の方はようやくねあなたに下してくれる決断というのがどういったものなのかというのを見ていきたいと思います。それに際しまして、まずはですねお相手の方の頭の中、まあ何をね今考えていらっしゃるのかというのと、お相手の方から見てあなたは今どういう存在なのかっていうのを見ていきたいと思います。そしてお相手の方がついにね、あなたに下す決断がどういったものなのかっていうのと、最後はですね、あなたとお相手の方お二人の今後の未来っていうのがねどうなっていくのかっていうところまでをですね、見ていきたいと思います。はい、では早速ですが、まずはお相手の方の頭の中と、あなたという、存在がどういったものなのかっていうのをね、見ていきたいと思います。はい、ではですね早速見ていきたいと思います。お相手の方の頭の中ということで、今何を考えていらっしゃるのかっていうのと、それがまあ上のカードです。そして下のカードがお相手の方から見てあなたが今どういう存在なのかっていうのを見ていきます。では早速オープンしていきますね。はい、うん、はい、ではですね早速見ていきたいと思います。はい、まずですね、出たカードとしては、すごい責任のある立場にいらっしゃる方なのかなと思います。で、結果を出さなきゃみたいなね、なんかそういうちょっとこうプレッシャーも常に感じていてですね、苦しんでいらっしゃるのかなと。で、責任のある立場だからこそ
やらなくてはいけない、なんかこう、そこにね情熱があればすごい頑張れると思うんですが、情熱まではないっていうのが出ていて、結構仕方なくというかね、今立場的にやらざるを得ない、やらなくてはいけないことをやらされているみたいなね、まあ、そういった状況なのかなと思います。なので、ですね、このあたり見ていくのと、あとはね、その責任とかプレッシャーというのが尋常じゃないと思うんですね、お相手の方的には。だから今あなたとの恋のことを本当は考えたいと思っていらっしゃると思います。考えたいんだけれども考えられなかったり、なんかね、決断がそれこそ下せない、まあ下そうと思って決断を見ていきますけれども、なんか下せないっていうようなね、とてもその恋愛のことを考えていられないというような、そういうね、状況を表すカードが出ていますので、ちょっとねこのあたり見ていきたいと思います。はい、まずはお相手の方が今考えていることですね、について見ていきますが、こちらのカードから、このカードはですね、カップのキングというカードになります。まあ、このカードがですね持っている意味としては、まあ、寛容とか寛大ということで、何かこう受け入れるっていうね意味のカードでもあるんですが、今回はちょっとね出たカード的にそのメッセージではないのかなと。このカードの意味の中に責任感が強いというね意味のカードになっていて、すごく責任のある立場にいるんじゃないかっていうふうにお伝えしたのは、このカードが出ていたからなんですね。だから、まあ、あとはキングというのもなんかこう位の高さを表すので、結構重要なポジションに今ついていらっしゃる方なんじゃないかなと思います。そのお相手の方の判断が今後のね、例えば組織であったりチームであったり部署の、なんでしょう、この行く末をねこう左右するというか、それぐらい結構重要なポジションになっていらっしゃる方だからこそ、日々ねとてつもない責任であったり、まあ、プレッシャーもそうですね、まあ、あとは緊張感、ね、ピリピリとしたね、失敗できないというようなね、緊張感で、あとはストレスみたいなね、そういったものも感じていらっしゃっていて、それが尋常じゃないと思います。本当にね、プレッシャーストレスというのが、だからそれでちょっとこうね体調を崩すなんてこともあったんじゃないかなと思います。例えばすごくね白髪が増えたり、寝れなくなって睡眠不足になったり、なんでしょう、なんかこうねストレスが多いと胃潰瘍っていうか、なんかこう胃に穴が開くようなね、なんかそういうことがあったりね、まああとは何でしょう、こうなんかこう逆流性食道炎とか、ね、なんかそういうものもあったりしますよね。なんかストレスで起こる体調不良みたいなね、そういったものが結構あったりするんじゃない。あとは円形脱毛症とかね、なんかそういうこともあったんじゃないかなと思います。で、次ねこちらのカードを見ていくんですが、こちらのカードはですね、ソードのページというカードになります。まあ、このカードはね発展とかね向上心とかを表すカードで、まあ、重要なポジションにあるからこそ、まあ、結果を求められていると思うんですね。だから結果を出さなきゃっていうね、まあ、そういった、まあ、それもまあ一つの責任感だとは思うんですが、そのことを常に考えていらっしゃる、自分の役割を全うしなきゃとかね、責任を果たさなきゃっていう思いですね。このことばかりを常日頃から考えていらっしゃる。で、これでもいっぱいいっぱいな状況だと思うんですね。で、ここに情熱があれば、いくらプレッシャーがかかったり責任のある立場でもそれを楽しみながら取り組むことができると思うんですね。でもそこまでの情熱っていうのはないんだと思います。なぜならばこちらのカードですね、ワンドのエースというカードで、まあ、このカードね、もともと聖地の時には情熱という意味の熱い気持ちをね表すカード、あとはやる気とかモチベーションが高まっているっていうカードなんですね。ただ逆位置になるとモチベーションが下がっているとか、情熱の炎がまあこう消えかかっているということで、他にね、例えばこの重要なポジションについているのも、他になんかこう適任者がいないからお相手の方が選ばれたとかね、お相手の方が志願してというか望んでなったというよりか、なんかこう鳴らされたみたいなね、そういった状態で、で鳴らされた上にすごい責任感、プレッシャー、緊張感があるということにちょっと苦しんでいらっしゃるのかなと。で、ね、自らなりたくてなったのであれば、ここねいっぱいいっぱいではならないと思うんですが、鳴らされてなっていることだと思うので、すごくこう余裕がない、状態になっていて、
ね、モチベーションもね、その鳴らされているっていうことなので、なんかこう湧いてこないみたいな状態なのかなというのが読み取りました。だからここでいっぱいいっぱいだから、あなたとの関係について今決断ができないっていうことで、なんかこう曖昧な態度とか、あーね、曖昧な関係をちょっとこう続けていらっしゃったり、決断をねするっていうふうに言っていたのに、なんかそれがずるずると先延ばしになっているんじゃないかなというふうに思います。なので下のカード、まあ、こちらはね、お相手の方がですね、あなたをどういう存在として見ていらっしゃるのかっていうことなんですが、まあ、存在ということで言うと、まあ、いつかちゃんとねお付き合いをしたいと思っている存在として見ていらっしゃるのかなと思います。今すぐではないのって思われたかもしれないですが、それはここがいっぱいいっぱいだからなんですね。で、今この状況の中であなたとお付き合いをしたり、恋人としての関係を続けていくっていうのはかえって良くないんじゃないかと、それこそあなたのことを構ってあげられなかったり、あなたのことを見ていられない状態が続くだろうから、恋としてもうまくいかないし、だから今お付き合いするべきタイミングではないんじゃないかっていうことで、曖昧な関係を続けていたり、決断をねこう先延ばししていらっしゃったんじゃないかと思います。それぞれねお伝えしていきますが、こちらのカード、このカードはラバーズ、恋人たちというカードが逆位置で出ているんですね。もともと恋人たちというカードは正位置の時に、まあ、恋人として、まあ今回で言うとあなたを選び取るっていうね意味のカードであったり、運命の相手だと思っているっていうカードになるんですね。じゃあこれが逆位置になると、恋人にしたくないと思っているのかっていうと、そういうわけではないんですね。その意味にはならなくて、恋人として選び取る決断ができないっていうね、だからこれ曖昧さとか優柔不断ということを表すカードになるんですね。で、その理由は今お伝えしました。いっぱいいっぱいだから今はあなたのことを恋人として選び取れない、だから曖昧な関係を続けているということなんですね。でもあなたはお相手の方との愛を求めていらっしゃる、恋愛を求めていらっしゃっていて、もしかしたらそうね、決断をしてくれないから自分から気持ちを伝えたりアプローチをして、ね、付き合おうよみたいなねことをおっしゃっているかもしれないですが、でもお相手の方はまだできないと。で、ソードの3というカードなんですが、こちらのカードはですね、まあ、心を痛めるとか悲しみを覚えるっていう意味のカードでもあるんですが、何でしょう、こう別離とかね、離反とかね、ちょっと離れるっていうことを表すカードなんですね。決してあなたのことが嫌になって離れたいとか、もうあなたのことが鬱陶しくて離れたいとか、そういうわけではなくて、今自分はこの責任を全うすることにいっぱいいっぱいだとお伝えしました。その中であなたからもね、恋愛を、まあ、迫るというわけではないですけれども、お付き合いをしてほしいということは、まあ、十分それは伝わっていると思うんですね。でもそれがいっぱいいっぱいのお相手の方にとってはちょっとプレッシャーに感じてしまっているわけなんですね。で、それをやっぱこう抱えきれないということで、ちょっとこうね、今はあなたから離れた方がいいのかなと。離れないとやっぱりあなたに恋を期待させてしまうから、ずっとね、だから一旦離れるべきなんじゃないかと。で、まあ離れるんだけれども、もうそれであなたとの恋をもう諦めるっていうわけじゃなくて、離れて一旦このね遂行した後にまたあなたとのところに戻ってきて、今度こそは恋人として選び取りたいと。だからそういうことで、いつか恋人にしたいという存在として見ていらっしゃるっていうふうにお伝えしました。で、こちらのカードはですね、ペンタクル7というカードなんですが、まあ、このカードはね、現実を理想に向けてこう軌道修正していくという意味のカードになります。あとは改善を図って状態を良くしていく。だから一旦離れている間に責任をね、全うして、落ち着いた状況になってからあなたとの関係を軌道修正、まあ、修復していきたいと。一旦離れるけれども、また戻ってきて修復したいと。そういうふうに思っていらっしゃる。まあ修復だけじゃなくてね、今度こそは恋人として選び取りたいというね、その決断を下したいというね、そういうふうにね、あなたのことを見ていらっしゃるのかなというのがね、読み取れました。では、この中でですね、お相手の方がついにね、あなたに下す決断というものが、まあ、どういったものなのかっていうのをね、見ていきたいと思います。
はい、ではですね、早速見ていきましょう。お相手の方がついに下すあなたとの決断です。はい、うん、ではこちらのカードになりますが、シンプリーラブだから、あなたへの愛っていうのはね、もし離れていったとしてもそれは変わらないっていうのは出ていますね。うん、で win or lose、 これ決着をつけるとかね、勝負をつけるとか、問題だったら解決するっていうカードですね。あとはニューバイタリティというカード、まあ新しく命を吹き込むっていうことなので、そうですね、まあたとえ離れていったとしても、お相手の方の中であなたとの関係に区切りをつけたっていう意味合いではないということがね、出ていますので、まあこのあたりね、まあ決断としてはどういったものなのかっていうのを見ていきたいと思います。まあ、そうですね、端的に言うならば、まずはここですね、自分の任されていること、与えられている役割に決着をつけるとか、まあそれをやっぱ全うしたいと、うん、やっぱりそれと同時並行で恋愛っていうのはやっぱ難しいし、今のねこう立場的に恋愛を取るっていうのも難しいと。だから今はこのね、自分の任されていることを、まあ、やりきるということですね。Win or lose というカードですが、これ勝つか負けるかっていうカードなんですが、まあ、戦いにね使われていたこの剣、ソードですね、それをもうね地面に突き刺しているということは、戦いが終わったということを表すカードなんですね。だから決着がついたとかね、決着をつけるとか、問題を解決するっていう意味のカードになるんですが、そういった意味で今戦っていらっしゃるわけですね、日々。うん、とてつもないプレッシャーや緊張感、ストレスの中で戦い続けていらっしゃる。うん、その戦いに終わりを迎えるというのは、ね、役割を全うする、やり通す、やりきるっていうことですね。だからそこをまずは優先するということですね。あなたとの恋を選ぶとか、ね、同時で、ね、こう進めるほどのやっぱ余裕がないからね、うん、まずはそっちを優先する。だからそのためにもしかしたら一旦あなたとの関係を解消したり離れるっていうことはされるかもしれません。でもそれは先ほどもお伝えした通り、永遠の別れを意味しているわけではなく、ね、あなたとの恋を、まあその気持ちはまず変わらないっていうね、意味を表すカードから見ていきますが、シンプリーラブというカードですね。シンプルに愛している、だから愛する気持ちはね、どんなところにいても変わらないということですね。うん、普遍の愛とかを表すカードなんで、うん、だから一旦離れていくけれども、それはあなたへの愛がなくなったというわけではなく、愛する気持ちは変わっていないけれどもね、この問題を解決するためには今はあなたと離れなくてはいけない。なぜならば一緒にいることであなたにも愛を期待させてしまうし、自分自身もあなたからね望まれていることっていうのがちょっとこうプレッシャーに感じてしまって余計に苦しくなってしまう。だからお互いがね今一緒にいることで苦しくなってしまう状況だから離れる。離れるけれども気持ちは変わらない。そういうねカードになります。だから一旦この問題に決着をつけるために、まあ、距離を置くという決断は下されると思います。でもそこで終わりではないということですね。重要なのはこちらのカード、ニューバイタリティというカードです。まあ、新しい命を吹き込むということで、しっかりと問題に決着をつけられた後ですね、うん、問題を片付けられた後にまたあなたとの恋に、命を吹き込むということですね。だから戻ってきて今度こそは恋人としての、選び取るっていうのがありましたが、まあ、それも一つお相手の方が下してくれる決断だと思います。うん、今度はあなたを幸せにしたり楽しませたりねすることに全力を注いでいくということで、まあ、愛の復活とかも考えてはいらっしゃると思います。うん、だからお相手の方の考える未来の中にしっかりとあなたという存在はいると思います。うん、お相手の方のその構想というかね、うん、ビジョンの中にあなたという存在がいて、また戻ってきた時に命を吹き込むっていうことは、2人の関係をね、まあ、取り戻していくとかね、今度は幸せな恋を真剣にこう目指していくとか、真剣交際をしていくとかね、うん、まあ、そういったまあ新たなストーリーをもう一度あなたとこう始めていきたいというね、うん、まあ、そういうカードなので、こう離れていくっていうことがこのお相手の方からするともうあなたとの恋は終わりですよっていうそのねサインではないっていうことをまあ理解した上でね、ちょっとこう距離を置かれるかもしれないですが、そこはね理解してあげるっていうことがまた新たな命が吹き込まれるかどうかに関わってくるのかなと思います。はいはい、ということで、まあ、決断について見させていただきましたが、最後はですね、お二人の今後の未来というものがどうなっていくのかというのもね、見ていきたいと思います。
はい、ではですね早速見ていきます。はい、ではですね早速見ていきますが、やっぱりそうですね、新たな命を吹き込むということで、もう一度あなたの恋をつかみに来られるっていうのが出ています。はい、出たカードはまずは思いやりというカード、これはつながりを大切にするというカードでもあります。あとはプレイフルネス、これはね遊び心というカードですね。ただそのあなたとの恋は遊びでね考えているというわけではないですね。あとはこれ信念というカードと冒険というカードですね、そういったカードが出ています。はい、ではですね、まずはこちらのカードから見ていきましょう。はい、コンパッションっていうねカード、思いやりとかねつながりを大事にするということで、やっぱりあなたとのつながりっていうのは大切にしたいという思いがあるんだと思うんですね。今はあなたを恋人として選び取れないだけで、ちゃんと恋人としてしていきたい、恋人になっていきたいというふうには思っていらっしゃるわけですね。あなたとのそのつながりですね、お付き合いっていうものは必ずこう手にしていきたいと、そういうふうに思っていらっしゃるからこそ、またねこう決着がついたら戻ってくると思いますし、実際に2人がつながっていくと思います。だから再会を遂げてね、今度こそお付き合いにこう発展していくと、そういうカードですね。で、真剣なお付き合いながらも、こちらですね、プレイフルネスっていうカードで、なんでしょう、こう、すごくね、こう、ガチガチのね、なんでしょう、もう本当に、もう結婚をめちゃくちゃ意識したね、すごくちょっとこう、硬い、なんでしょう、恋愛になるというよりかは、すごくこう、フランクで、本当にこう、一緒にいてね、楽しめるようなね、そういったカードなのかな。だから、結構こう、お互いにね、冗談を言い合ったり、なんかこう一言一言ね、こうに気をつけなければいけない、すごい緊張感のある恋とかもあると思うんですね。これを言ったら怒るんじゃないかなとか言って、すごい言葉選びをしなくてはいけなかったり、なんかこうね、ちょっとでもこうミスをしたら喧嘩に発展してしまうような、そういったこうすごいピリピリとしたね恋じゃなくて、すごくこう何でしょう、お互いにね冗談交じりであったり、なんかこうね、それこそね、いたずらっていうわけではないかもしれないですけども、こう遊び心も持ちながらね、すごくリラックスした状態での、恋ですね、恋愛というものになっていくんじゃないかなというのが、この遊び心っていうカードですね、というのになります。だからすごい楽しいね恋になっていくと思います。その先々のことばっかりを考えるんじゃなくて、その会えたその時々、今をこうすごい楽しめる恋になっていくっていうことですね。で、信念というカードもこちら出ています。なんかこう空中ブランコをねこう掴もうとしている人がいますけれども、だからまたね、信念というのはお相手の方としては、必ずこう決着がついたらあなたの元に戻って恋を再開させるっていう、これが信念ですね。それをまたこう掴みに来られるっていうことですね。まだ問題に決着がつかないではこれ掴みに来れないけれども、必ず掴みに来るということで、お相手の方があなたの元に戻ってきて、2人が再会して恋がまた始まっていくようになるのかなと。で、つながりがもう一度取り戻されて楽しくなっていくと、楽しい恋恋愛になっていくということですね。で、何でしょう、こう期間限定のね、恋とかではなくて、結構こう長いお付き合いになっていくと思います。そこからはね、こちらのアドベンチャーというカードなんですけれども、これは冒険ということですね。だからここからね再会、お相手の方が戻ってきて再会してから、2人のね長い冒険が始まるということですね。お互いがパートナーとなっての冒険ですね。だからお付き合いとしては長く続いていくと思います。短いね、短期的なね、恋とかではなくて、これからねずっとこうパートナーとして寄り添っていけるようなね、本当にこう冒険を一緒に出かけるようなね、いろんなこうね、何でしょう、こう上げ下げはあると思うんですけれども、でもそれでもね2人は一緒にパートナーとして歩み続けていくというね、長いお付き合いを表すカードでもありますので、再会後はね別れて離れて別れて離れてをねこう繰り返すようなものではなく、ずっとこうね続いていくような関係になっていくんじゃないかなというのが出ておりました。
はい、ということでね、リーディングは以上となりますが、最後ねこちらの、まあ、ホワイトボード、つぶやきボードですねについて見ていきますが、今回は伝わらなかった方言はありますかということでね、まあ、私もこの話し方をね、聞いていただけると分かると思うんですが、まあ、関西出身というかね京都出身なわけですね。だからまあやっぱり伝わらなかった方言とかもあるんですが、まあ、京都のね方言というわけではないのかもしれないですが、伝わらなかったのはですね、例えばほかすとかですね、これ捨てるっていう意味なんですけど、なんかほかしといてというね、捨てるっていうのがね伝わらなかったですね。あとは白こいとかね、これどういう意味かというととぼけるみたいなね、いやそれ白こいなみたいなね、なんかそういうだから白子みたいなねなんかそういう感じで伝わらなかったりもしましたね。まああとは、方言ではないですけども、まあカフェとかね喫茶店に行くこと、まあちょっとこうティータイムをね、することを、まあ、関西だと思うんですけれども、お茶しばくっていうね、ちょっとこうお茶をしばくって、まあ、それこぼれちゃうよみたいなね思うかもしれないですけれども、お茶しばくっていうね、言ったりもします。これはねちょっと方言ではないかもしれないですが、まあ、独特の表現なのかなというふうに思いますので、何かね皆さんの住んでいらっしゃるところですね、まあ、皆さん自身もこれがねなんか伝わると思っていたけれども伝わらなかったみたいなね、なんか方言があったらですね、あの意味も含めてね、ちょっとコメント欄とかで、教えていただけると嬉しいです。はい、ということで、こちらですね、はい、グレートビッグラブというカード、もしくは、C ですね、を選びいただいた方お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっています。なので、何か特定の方とのお悩みであったり、まあ、あとはねなかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。まあ、そういった方に向けて現在個人鑑定を行っておりますので、もし興味のある方はこの動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい、それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。